要所要所仮止めだけしてね。はい、全体の形出来上がりました。これね、バウの先端部分きっちり、はい、きっちり合わしておきましょうね。きっちり合わしておくと寸法が出てるので、二等辺三角形やね。きっちりもうこれで、はい、いがみません。これ形状がこの割ととんがってるんでね、このタイプ、あの糸でタコ糸で無理やりこう合わせるんやなしに、ずれんように留めとく程度でね、はい、十分なので、全部結ばずに要所要所だけでしっかり留めて終わりにしたいと思います。最終的にはね、これグラスでこの辺ずっと覆ってしまうんで、穴は全部隠れます。落とします。とりあえずニンニンのとこから、まず通して、下からね、下から一回送ります。はい、瞬間でキュッと、はい、瞬間で止めておきますね。後から抜いた方の穴からね、隣の穴から、はい、横に通して、これね、見えるかな、こういう感じ、こういう感じにね。で、最終的にはこう縦横になるんだけども、はい、まずもう斜め、ペキッとね、斜めになる。で、抜けた方の隣からね、抜いて、ここに間に通します。これも斜めにね、ペケポンになるように、隣から抜いて、この間通してね、間通して、これも斜めこうなるように、キュッキュッと絞るとね、キュッキュッキュッと絞って、3つぐらい通して絞ると、こういう風に縦と横に、縦と横になるんでね、これでキュッと締まります。隣からね、こういう感じで斜めにして、はい、どんどんこうして編んでいく感じやね。最後はね、もう一回この辺でいかないとこで、もう一回この紐にね、よいしょ、で一回くるっと通して、斜めにしといて、はい、最後にキュッキュッと縛って、瞬間でね、埋めます。ちょんとこ、はい、はい、これで出来上がりと。で、はい、これで、はい、出来上がりです。さっきのところは、あのバウの先端は密着しとったけど、これは付き合わせやね。はい、これも同じように補強で、もう今一応これで仮で付けてあるけど、補強でしていきますが、今度は一気に通らないので裏表やね。手を回して反対側から出てきたやつを引っ張り出して、こっちに針端に入れて、こうして縛っていきます。こんな方ね、キュッキュッキュッとこう右左に振るとキュッキュッと絞れます。これでそこそこ行ったら瞬間で止めとこうかな。
しまいは2回回してキュッキュとしごきます。あとは瞬間で固めて、はい、出来上がりと。なかなかこのピッチが正確なんでね、楽やね。全然歪む気配がないね。はい、ぴったりまっすぐ垂直二等辺三角形ね。これバウの部分きっちり出ます。はい、残りもやっていきましょう。もうちょっとやね。タコ糸止め終わったんで、このつなぎ目やね、側板のつなぎ目一個飛ばして角がぴったり合うようにということなんで、瞬間で止めていきます。瞬間って言っても1分2分ぐらいはかかるね。はい、ついた。こんな感じでね。まあ仮止めやね、これもね。はい、船体板瞬間で押さえましたけども、押さえきれへんとこはね、こうしてところどころはいタコ糸で縛って固定しました。まあ全部が全部やないけどね。はい、こんな感じでこれでもうがっしりしましたんで、あとは内側から、はい、FRP で押さえて、まあ船体形は出来上がりやね。はい、こんな感じです。